隣の人何してはんの？あれは、家の前掃除してはるんじゃないの？違うな。おかしい。いや、あれはおかしいと思うで。だってさ、普通外で掃除機使う？いや、使うわ。普通ほうきちゃうの？まあ、ほうきっていうのが何なんかよくわからんけど、それな。知ったかぶり？